ガンバ大阪オジェソク。幼き頃サッカーと出会い憧れた選手とは。昔柏レイソルで活躍してたホンミョンボ、その選手が代表時キャプテンだったんで、98年の時の韓国ですげえ有名な選手だったし、ホンミョンボ、J リーグで韓国人として初めてキャプテンを務め、選手監督として5度のワールドカップ出場を果たした韓国の英雄。まあセンターバックですけど、まあパス その技術もあるし、テクニック、そのなんか賢いなプレーが結構好きだったんで、なんかああいう選手みたいになりたいなっていう気持ちが本当に強かったです。僕は2010年のオリンピック時にミョンボさんが監督になって一緒にすることができて、まあ、オリンピックでメダルを取った記憶があったんで、その瞬間にその小さい時の記憶がちょっと思い出して、この出会いがちょっと運命的だなと思いました。見えないところから頑張ってくださるそのスタッフのために感謝の気持ちを伝えること、表現すること、そういうのを大事にしてたんで、そういうのを学んで今までも大事にしてます。オジェソクのヒーロー。